天然少女シロです。冷蔵庫からこんにちは、サントリーノムです。おはようございます、神楽鈴です。超人女子戦士ガリベンガー V。 今回はタイタニックの謎についてお勉強します。タイタニックとね、水難事故っていうね、はい、ちょっと初めての実際に起きた悲しい事件を取り扱ったわけですけど、はい、授業を私たち終えたわけですが、はい、ためになる授業でしたね、本当に。本当にそうですね。ちなみにガリベンガー V 自体にはのむちゃんは初めて来てくださいましたね。はい、初めましてで、はい、ありがとうございました。のむさんはなんかこうテレビでなんか今回緊張したとかは特になかったんですか？緊張、そうですね、すっかり忘れておりました。楽しかったです。はい。海とね、はい、船っていうのがまあ一つのテーマだったように思うんですけど、うんうん、2人は船に乗ったことはありましたか？船はあるんですけど、はい、タイタニックのような豪華客船は乗ったことがないので。未知の領域だね。そうなんです、はい、私もそうです。遊覧船みたいなのは乗ったことあるんですけど、客船は乗ったことがないです。まあ今回いつものガリベンガー V では日常でね、はいはい、みんなが持つような疑問を扱ってたけど、過去の経験から学ぶっていう、本当にみんなもし見たらそのやっぱりね、未来のね、人間に残せるっていう回なので、いつもよりはちょっとね、大人なね、そうですね、雰囲気でしたね。ちょっと雰囲気が違うなのかな。オンエアをぜひご覧いただけたら嬉しいですね。はい、はい、嬉しいです。さてさて、ということで超人女子戦士ガリベンガー V。 私だけポーズ違った。Xになっちゃった。